にちは、りさです。今日は YouTube の収益化達成までの道のりっていうテーマでお話ししていこうと思います。私がこのチャンネルを始めて7ヶ月目で広告収益の条件を達成できたので、そこまでにやってきたこととか、どういった道具を使ってるかとか、そういうことをお話ししていきたいと思います。まず YouTube の収益化には2つの段階があります。第1段階がスーパーチャットとかメンバーシップとかが使えるようになるもので、広告の収益化ってのはまだこの段階ではできないです。条件としてはチャンネル登録者数が500人を超えて、過去12ヶ月の公開動画の再生時間が3000時間以上っていうことで、人によってチャンネル登録者数は簡単に500人いったけど再生時間3000時間が難しいとか、逆の場合もあると思います。今回お話しするのが収益化の第2段階のテーマ、広告収益が得られるようになる、これについてお話ししていきます。広告収益を得られるようになる条件としては、まずチャンネル登録者数が1000人を超えているということと、過去12ヶ月の公開動画の再生時間が4000時間超える必要があります。この公開動画っていうのは横動画のことなので、ショート動画とはまた別になります。かなり難しいと思うので、収益化を目指すのであれば、私は横動画の方で再生数を取っていく方をお勧めします。ショート動画でバズるテクニックとか、こういうの分かっている方は目指してみてもいいかもしれませんが、私にはもう到底無理な数字だなと感じました。私はこの第2段階の収益化のこの広告収益、これを今いただけるようになった状態なんですけども、チャンネルを開設してから広告収益化達成までに7ヶ月かかりました。その7ヶ月目の時点でチャンネル登録者数はだいたい2000人ぐらいでした。この7ヶ月っていうのは YouTube だけに本腰入れて一生懸命毎日やっていればもっと早くいけると思うんですけど、やっぱり他にもお仕事があったり、他の SNS の更新もあったり、慣れない動画編集であったりとかで結構時間がかかってしまったな、もっと早くやろうと思えば早くできたなっていうのは感じています。7ヶ月で22本の動画投稿だったので、正直少ないですね、これは。いろいろ体調も崩したりとか、お仕事が詰まったりとかもしていたので、一生懸命やって自分なりに本当に精一杯やって、7ヶ月で22本。最初の頃は1週間に2本上げたいなとかも思ってたんですけど、なかなか動画編集にもすごい時間がかかっていたので、多分今の2倍ぐらいかかってて、自分のそのやり方も定着していない状態だったので、でも自分の中では収益化までに1年かそれ以上もうちょっとかかるかなっていう見込みではあったので、そういった意味では予想よりかは早く達成できたっていう状況でした。なぜ YouTube を始めたのかっていうのは、私は今インスタグラムの方にもすごく力を入れて発信をしていて、インスタのスライドする画像投稿とかリール投稿とか、これだけでは伝えられないことがいっぱいあって、結構 DM とかでも何々のところもっと詳しく知りたいですとか書いてあって、そうだよなとか思ったりしてて、でその都度対応するのも少し大変だっていう部分もありますし、見ている方もその投稿の中でもっと詳しく教えてくれればいいのにって思う方もいるかもしれないなと思って、 YouTube だったらもう何分でもこうやって長くお話しすることもできますし、たくさん伝えることができるかなと思って YouTube を始めたっていうのがきっかけでした。他には在宅ワークのこととか iPad を使ってどういう在宅ワークができるかっていう話もインスタの方で少しだけしたことあって、もっと詳しく伝えたいなっていう部分もあったんですけど、インスタは結構副業とか在宅ワークとかそのあたりに厳しくてアカウント凍結されてしまうっていうのを結構聞いてて、そんな悪いこと言ってないのにこんな副業ありますよっていうそういう投稿をするとアカウントバンされちゃうっていうのを聞いてたので、インスタでこれをするにはちょっと難しいなと感じてて、YouTube 検索したら、YouTube だったら結構大丈夫なのかなっていうところがあったので iPad で在宅ワークをするって
っていうことをもっと発信できたらいいなっていうのもあって、それで YouTube を選びました。ショート動画も上げてるんですけど、これはインスタ用に作ったやつを、せっかく作ったからついでに YouTube にも上げておこうかなっていうぐらいで上げてて、ショート動画はやっぱ見ていただいているけども、そこからチャンネル登録者にはあまり繋がってはいなくて、やっぱり流し見する人が多いのかなっていう印象です。再生数は横動画の方が少なくても、チャンネル登録者に繋がってるのはやっぱり横動画だなと思います。初めのうちは、ショート動画作ってそこから横動画に流れてくれたらいいなとか、ショートの方が再生数も多いのでそこからチャンネル登録に繋がるかなっていう考えもあったんですけど、私のチャンネルではそれはちょっと難しいなってところがあったので、今は YouTube では横動画を上げて、インスタに上げるやつをついでに YouTube にも流してるっていうぐらいでやっています。多分いくつか YouTube にしか上げていない動画もあるんですけど、これは私の完全な趣味でして、再生数がとか登録者数が増えたらいいなとかいうのは一切なく、ただの暮らしの記録として上げているものが何本かあります。私のチャンネルの動画で一番伸びているのは iPad を使った在宅ワークがどういうのがあるのか、どういう風にやっているのか、いくら稼げるのか、これが一番多い再生数で、なかなか普段私生活でお金のことについてとか、在宅ワークしたいんだよねとか、やってるんだよねとかいう話って難しいと思うんですけど、インターネットだったら気軽に情報収集ができて、最近物価高の中なので在宅ワークをしたいなっていう副業をしたいなとかいう方もたくさんいて、それで一番再生数を取っているのかなと思います。でその次に再生が多かったのが iPad で動画編集。今はこのやり方でやってない部分もたくさんあるので、またいつか新しく撮り直そうかなっていうのも少し考えてるんですけど、もう最近みんな動画編集できて当たり前みたいな世の中になってきてて、そういった中で iPad で動画編集ってどうやってやってるんだろうとか、何のアプリ使ってて、カメラってスマホでもいいのかなとか、そういうのが気になって見ていただいてるのかなと思います。iPad で動画編集っていうと、iPad ってやっぱり動画を見るだけになってしまってる方もたくさんいると思うので、 iPad で動画編集って書いてあると、動画見るだけじゃなくて編集の方もできるのか、どうやってやってるんだろうっていうのを興味を持ってもらえたのかなと思います。で、3つ目に再生が多かったのがデスクツアーです。これもだいぶ変わったので、最近また新しく撮り直したんですけど、デスクツアーは結構再生が撮れやすい動画みたいで、新しく撮り直した方も予想よりかは見ていただいてたので、デスクツアーっていうのは結構人気のコンテンツなのかなと思います。で、4つ目に再生が多かったのが、インスタで月に10万円を叶えようっていう動画で、 iPad っていう部分は省いてインスタにフォーカスを当てて動画を作ってみました。これもやっぱり在宅ワークっていうので、身近なインスタグラムで在宅ワークができるっていうのがどんな感じなのかなっていうのとか、月に10万円っていう具体的な数字があったっていうところで、例えば月に100万円って言われるとちょっと嘘っぽいけど、月に10万円とか5万円とか、そのぐらいだったらなんかできそうとか、それで見てもらえたのかなと思います。最後5つ目まで紹介します。5つ目に見てもらえてるのがスリーピーの購入品、クリアシステム手帳の紹介。これもSNS ですごく流行ってて、スリーピーっていうダイソーの姉妹店みたいなのがあるんですけど、そこでクリアシステム手帳が300円とか500円とかで、こんな可愛いのに安く買えるよっていうのがインスタとか X の方でプチバズりしてるのを見て、私も純粋に欲しかったですし、みんなが検索してることだろうから、これ動画にしたら再生数も取れるかなと思って早めに投稿しました。トップ5はそういう感じになります。次は機材とか編集方法について紹介します。YouTube の横動画はほとんど Osmo Pocket 3で撮影しています。ちょっとだけ撮影するとか、カメラの充電したかったとか、そういう時は iPhone の方を多分使ってたと思うんですけど、基本的にはもうほとんど、縦動画も含めて全部 Osmo Pocket 3で撮影しています。カメラを撮影するので一時的に iPhone の方で撮影をします。これが Osmo Pocket 3です。これがスクリーンになっていて、これを横にするともう電源がついて、こう押して撮影ができます。で、これを縦にすれば縦画面も撮影できますし、カメラの向きはこのままで内画面にすることもできます。左下の方にあるスティックでこのカメラの向きも上下左右変えることができますし、
三脚もセットで売っているので、つけてで下を広げてこうやって撮影することもできます。で見ての通りこれすごく小さいカメラなので、使わない時はこういうケースもあるのでここに入れて、カバンに入れても全然邪魔にならなくて、すごく使い勝手のいいカメラです。セットでマイクも買ったので、話しながら動画を撮るときはこのマイクもできるだけ使うようにしています。これは外したかったら外すこともできますし、で後ろにこうクリップがあって、すごい強いマグネットがここについているので、このマグネットでこう服を挟んで使うこともできます。冬のニットとかはちょっと挟めなかったんですけど、少し厚手の服ぐらいは全然これでバチッと挟めますので、トーク系の動画で DJI Osmo Pocket 3を使う方は、せっかくならこのマイクも一緒に使ってもっとより良い動画にするといいかなと思います。動画編集のアプリはいくつか試してみて、私は今ブローを使っているんですけど、 iPad とかスマホでブローを使っている方はもうそれと何ら変わりはないです。強いて言うならこんなに画面は大きくなくてもいいかなと思ってるんですけど、上にこう大きく画面があって、下の方に BGM とか効果音とか、ステッカーとかテキストとか画像とかでモザイクとかフィルターをかけられるようになっています。iPad でブローを使っている方多いと思うので、ブローに関して細かく説明する必要はないのかなと思うんですけど、特に違いは私は見つけられてないです。画面の大きさぐらいですね。ブローは無料でも使えますし、もっと機能を増やしたいと思ったら年間サブスクか買い切りの無制限かっていうのを選ぶことができます。1週間とか月額とかもあるんですけど、それだとすごく割高になっちゃうので、年間1500円払うか無制限4800円、このどちらかがおすすめです。とりあえず有料プランがどんなものか試してみたいっていう方は、3日間だったら無料で使えるので、今から動画編集するぞっていう時があったらその時に試してみてください。プロに入ってる音楽は商用利用可能ってなってるので YouTube でも使えますし、結構いろいろ無難ないいやつが入っているので、私もここからよく使っています。動画編集アプリはですね、どんな動画を撮りたいのかにもよると思うんですけど、有名なエンタメ系のトップ YouTuber さんみたいないろんな効果がついてて多機能なものでってなると、最初私も Adobe がいいのかなと思ったんですけど、年間3万円とちょっとぐらいすると思うので、これ私に必要なのかって考えた時に、私はただ、最低限、テロップが入れればいいかなと思ったので、そういう方はプロの無料プランか、無料でちょっと物足りなかったら有料プランに入るか、これで全然十分だと思います。例えば Vlog を始めたいとかだったらなおさら全然プロでできますし、モザイクを入れたいとか AI の自動字幕、音声をプロが読み取って字幕を自動でつけてくれる機能なんですけど、この辺は有料の機能になってくるので、シンプルにただ字幕を入れたいだけだったらもうブロの無料プランでも全然大丈夫です。もし収益化を目指して YouTube 始めたいと思ってて、動画編集アプリってすごくお金かかるんだろうし、まずこれが無理なんだよなって思う方がいたら、一旦無料アプリから始めて、無料で物足りなかったらちょっと安めのものに課金してみて、1万円以下ぐらいのもあるので、少しずつ機能を上げていって自分で使って試してみるのがいいかなと思います。高いからいい機能がついてるっていうのは、確かにそうではあるんですけど、私には必要のない機能がいっぱいあったりとかもしたので、全ての人が一番高い動画編集アプリを使えばいいっていうわけではないので、まずはお値段が安めのものからいろいろ試してみてください。収益化を目指すために意識したこととか、これをやったから収益化できたっていうのが特別あるわけではないんですけど、結局一番大事なのは継続だと思います。再生数がなかなか取れないとか、登録者も増えないとかで収益化までの道のりがすごく遠くなってて、登録者100人とか200人の時点でもうやめちゃおうって思う方もいるかもしれないですけど、再生が良かったものがあったらそれに似た動画とか、それをもっと深掘りした動画とかを上げてみたり、 SNS とかニュースとか見て流行ってるものを見つけて、それをテーマに YouTube になるべく早めに上げると検索されてヒットしやすかったりもしますし、
とにかく本当に継続ですよね。できればもう YouTube だけに力を注ぐのが一番いいと思うんですけど、皆さん学校もあるし、会社もあるしとか、他に SNS 更新してるしとかもあるし、なかなか難しいと思うんですけど、できれば更新頻度は高めに。一応私の目標としては10分以上の動画を週に2回上げたいっていう気持ちはいつでもあるんですけど、今は趣味の延長線とかインスタで伝えれないことをもっと深掘りして伝える場所とかはそういう感じに使っています。登録者数が1人でも2人でもいれば自分の動画を待ってくれてる人がいるんだと思ってとにかく続けていくことが大事だなと感じています。私は文房具のことも上げたり Vlog も上げたり在宅ワークとか iPad とか、基本は家でここで撮影することが多いんですけど、本気でどんどん上に上り詰めたい方はできるだけジャンルを狭くして専門性を上げていた方が見てくれる人は増えると思います。というわけで今回はチャンネル開設から今までどういう風に撮影をしてきたかとか、どんな流れで広告収益化まで達成できたかっていうことをお話ししました。こうすれば収益化できますっていう動画ではないんですけども、少しでも参考になったらいいかなと思っています。私はもうどこにでもいる普通の主婦なので、そんな私でも YouTube 始めて1年以内には収益化できたよっていうのと、動画編集アプリはそんな大したもの使ってなくて、無料でも使えるし、私はモザイクとか自動字幕機能が欲しかったので、1500円課金して使ってるっていうのと、カメラはですね、Osmo Pocket 3を使ってはいるんですけど、普段使っているこのスマホがあれば、YouTube はすぐに始められるかなと思います。これ結構便利で、今ちょっとボロボロになっちゃってるんですけど、iPhone のマグセーフの対応のケース、ここにこうやってつけて、でこうやって開いて、こんな感じで iPhone スタンドとして使えるものになっています。ブレずに定点カメラで撮影したい方はぜひ使ってみてください。マグネットでくっついてるだけなので、こうやって横にもできます。最後までご視聴ありがとうございました。